洗濯機のゴミ取りネット、実はそのままだと細かいホコリや糸くずがすり抜けてしまうこともあります。そんな時は不要になったストッキングをネットにかぶせるだけで OK。目が細かいので小さなゴミまでしっかりキャッチしてくれて、ネット自体の掃除も楽になります。ちょっとした工夫で洗濯の仕上がりが変わる、知って得する裏技です。